きつそう。でもこれお腹の前側に効くやろ、これは横側のこのくびれに効くやろ、でこれは後ろから見られた時にじゃん、気になるこの腰の肉に効くやろ、神筋トレやん。もうみんなと一緒にやっちゃう、カズハ姫に続け。よっしゃ、今日も360度どこから見られても美しいお腹一緒にゲッチュしていこう。ゲッチュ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 。はい、最初は寝っ転がって横向きからスタートするよ。左足が床につくようにして一緒に横腹筋10回いくよ。せーの、12 3 4 5、ギュッて起き上がった時にギュッて、6、いいねいいね、7 8、あと2回丁寧にゆっくり、9、ラスト10。 OK、 次逆いくよ。右足を床につけて一緒にいくよ、10回。せーの、1 2、縮めるイメージで、3、いいねいいね、4、縮めるよ、5、横腹縮める、6 7、いい縮め、8 9、はい、ラスト10。 OK、 はい、次に一緒にやっちゃうミッションは肘を床について膝を引きつけていくよ。30秒一緒にやっていこう、スタート。膝をグッと引きつけたらギリギリまで下ろす、グッと近づけたらギリギリまで下ろす、お腹の力が抜けないようにもうここだけ意識ね。これはね、回数じゃないけん自分のペースでマイペースにやっていこう。中学校の時さ、マラソン大会があったっちゃけど、最初のスタートでさ、えげつないスピード出す人についていったんよ。そしたら後からえげつなく人にどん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 抜かれていったよね。そん時気づいた、マイペースが一番だと。3 2 1、クリア。次のミッション、私一番苦手なやつなの、みんなと一緒に頑張るね。両足上げて手で足の甲をタッチ、完璧じゃなくていいけんね、5回一緒に行こう。1、タッチ、2、タッチ、いいよ、3、タッチ、膝とかでもいいよ、タッチ、4、タッチ、完璧じゃなくていい、ラストいくよ、5、お腹の力で上がって、タッチ、よく頑張りました、クリア。はい、次はね、左右交互に足をタッチしていくよ。30秒マイペースでスタート。右手で左足をタッチしたら左手で右足をタッチ、ゆっくりできる、ゆっくりね、お腹の力で持ち上げるってことをね意識しながらグッてやるとね、お腹のね痩せるスピードがどんどん上がるけんね。てかここまで来れたみんな本当にすごいんだよ。なるね、最初に挑戦した時ここでリタイアしたけんね。やけん最初から最後までできる必要全然ないとよ。もう昨日より今日できるようになる、ちょっとずつちょっとずつできることを一緒に増やしていこう。3 2 1、クリア。さてさて、次のミッションはこれだ。30秒マイペースでいくよ、スタート。片足ずギリギリまで下げて戻す、ギリギリまで下げて戻す、慌てなくていいよ、ギリギリまで下げたらちょっとだけキープで戻すよ。もう一回一回ねポーズを決める感じでね綺麗にやっていこう。もう床スレスレの床ギリギリまでね下げた方がお腹にギュッと効くけんね。もうギリギリでいつも生きていたいからって言いながら、そしたらもう言いながら言うことでね、さらにお腹に効くっていうね。はい、いいよ、 OK。 3 2 1、クリア。はい、次なるミッションは自転車、一緒にやっていこう。30秒だよ、スタート。肘と膝をね近づける、近づける、もうタッチなんかできちゃったらねもう超人、さすがに私タッチできないんだけど、もう近づける、はい、しっかり一回一回近づけるよ。あー、これもギリギリ床に足をつけないよ、またギリギリかよってね。ギリギリで生きてるうちらは今日も美しい、足を下に下ろせば下ろすほど下腹の雄たけびがみんな聞こえるかい。3 2 1、クリア。もうねここで一息つきたいところを頑張っちゃうのがうちら。次はねもう韓国アイドルたちがもうみんなやってるって言っても過言じゃないフリフリプランクやっちゃうよ。30秒マイペーススタート。これもね床ギリギリまでお尻をプリプリしちゃってね、可愛いお尻をプリプリだよ、みんなに見せびらかすプリプリってね言いながらね、でギリギリまで下げる、もうこれが一番効くから、
てか今日ギリギリって言い過ぎだよね、今気づいたけど。ってことは今までうちらがギリギリまでギリギリで生きてきたことは間違ってなかったってことだ。いつも期限ギリギリで提出した課題も意味があったってことだ。そうだよね。3、2、1、クリア。はい、次のミッションは来た来た来たよ。もうこれお腹の肉吹き飛ぶやつだよ。下の足をグッと動かすけん、下の足をちょっと前に出してから一緒にスタートするよ。5回、いきます。1、いいね、2、いいぞ、3、ギュッと、4、力入れて、はい、ラスト5、 OK、 キープしてよ。かっこいいじゃん。 OK。 はい、今度また反対いくよ。下の足をちょっと前に出してからスタートするよ。5回、せーの、1、お尻が下に下がってこないように、2、3、いいよ、4、ラスト5、ゴー。はい、ポーズかっこいい。はい、次はね、お腹を上に向けてこのポーズ30秒マイペース一緒にいくよ。せーの、肩の下に手を置いて一直線を意識する。もうね、うちらは鋼の女なんだぜって。そうやってもうちょいとかぴょいとかされても揺らがないんだぜって。どんな困難にも真正面から向き合っていくんだぜって。今ね、体の後ろと二の腕、体幹が鍛えられとうけんね。もうこれでうちらは揺らがない女。5、4、3、2、1、クリア。はい、次のミッションは逆腕立て伏せやっちゃうよ。スタート。お尻をギリギリまで下げてアップ、お尻を下げてアップを繰り返していくよ。下がるときに肘をしっかり曲げて、上がるときにピンって伸ばすともっと効果出る。これね、二の腕は細くなるし巻き肩も治るよ。5、4、3、2、1、クリア。ちょっと待って、みんな次のミッションでラストだよ。突っ走ろうぜ。これね、背中の肉と腰肉なくなるから、ピューインパタパタを3回いくよ。手を伸ばして1回目いきます。ピューインってして、はい、そこで1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、手を伸ばしてもう1回2回目いきます。ピューインってして、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。ラストいくよ。手を戻してピューイーン、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。いやー、みんな一緒に頑張ってくれてありがとう。もう最高だったよ、マジで。お疲れ様、一緒に頑張ってくれてありがとう。あのさ、マジやばかったよね。私動画に残った動画があるんじゃけど、この後泣いたい、号泣きつすぎて。もうそれでも最後までやりきろうと思って、もう号泣して、もう耳とか真っ赤になって、もうすっごい状態になったんだけど、この筋トレね、ルスラフィムのカズハちゃんがやってるんだけど、カズハちゃんはね、終わった後にこれでも物足りない人もいると思うんですけどみたいな言ってて、全然物足りた、なんなら足りすぎたと思って。足りない人もいると思うんですけど、時間がない時とか疲れすぎちゃった時とかはこれやってくださいみたいな言ってて、私これ余裕がある日しかできないよ。疲れすぎちゃうよ、夜なんてもうこんなん絶対できないよと思いながら、やっぱり世界のルスラフィムカズハちゃん本当にすごいなって思う次第です。でも確実にこれやったらカズハちゃんになれるなって確信に変わったから、一緒にみんな頑張ってやろうぜ。いつか1年後か5年後か10年後か分かんないけど、私もこの動画を余裕だったって言えるようにみんなと一緒に成長していきたいと思います。いつも一緒に頑張ってくれてありがとう。他にもね、韓国アイドルがやってる動画っていうのは私ね、結構あと5本ぐらい出してるから、他にもね、足痩せとか全身痩せとかあるけん、まだまだやっちゃうよって人はこの後再生リストが流れてくるから、一緒に頑張ろうね。じゃあ終わります。待ってろよ、今日より可愛い明日の自分。また明日ね、ド M のみんな大好き。